ございます。カズヤの孫です。今日もよろしくお願いします。今日は丁寧にやってみようという話をしてみたいと思います。どんな内容かというと、こう普段日常生活で何気なくしていることもしくはこうルーティーンにする当たり前な作業みたいなことを続けていると、だんだんやっぱりこう慣れてきて、僕自身は特にそうなんですけども、作業が雑になってくるんですよね。で、雑になってくるっていうことは、ただそれを終わらせることだけを考えているので、結局そこからの成長っていうのはなかなか見られないわけですよね。例えばメモを取るっていうのにしてもそうですけれども、字を丁寧に書こうと思ってメモを取り続けている人は字がだんだん綺麗になっていくと思うんですよね。ただメモを取ろうっていう、その取ることだけを目的にしていると、だんだんも読めればいいっていうことで雑になっていくと思うんですよね。なので雑っていうよりも早く書こうっていうのを目的にしているのであれば、やっぱり字を書くのが早くなるってなりますけど、ただただメモを取っておこうって考えると、メモ一つ取ってもこう雑になってしまうと、そこから成長っていうのがなかなか見られないと思うので、まあ他の作業にしても何にしてもそうなんですよね。なので僕自身は神々は細部に宿るじゃないですけれども、こう目に見えないところ、こうルーティンの当たり前な作業っていうのを丁寧にしてる人ってものすごくかっこいいなと思うんですよね。で、それをこう丁寧によりこうよりよく目指したりだとか、より楽しくしたりだとかっていうのを考えながらしてる人って、僕はすごくかっこいい大人だなと思うんですよね。なので、そういった大人になりたいと思いながらも、ついついやっぱりこうルーティンの作業って雑になって、こうただただこなすっていう風にして、その気持ちを忘れてしまうんですよね。なので、他の動画でも紹介した初心を忘れるっていう、初心をこう忘れないっていうわけじゃないんですけれども、やっぱりこうついつい忘れてしまうこと、つい雑になってしまう作業たくさんあると思うんですけれども、その辺をこう丁寧にっていうのを心がけるっていうのは、僕自身はすごく大切なことなのかなと思っていますので、動画を作ってみました。なので、こう、この動画ってですね、結構見た人が元気になればいいなって思って作ってるのが半分と、自分に言い聞かせてるっていうのがやっぱり半分ぐらい僕の中ではあるんですよね。なので、自分が忘れないようにとか、こう、自分がこうありたいっていうのを動画として残そうかなっていうのもあるので、結構人間と同じ悩み、同じ課題を抱えてたりするので、共感できる人っていうのがこうやっぱり少なからずいてくれるんじゃないかなと思ってるんですね。なので、こう神々は細部に宿るということで、今日は仕事をこう丁寧にこなしてみようと思いますので、この動画見られた方もね、今日は仕事をちょっと丁寧に、もしくはこう学生の方であれば、ノートを取るのを自分が書ける、一番最高な字で丁寧に書いてみるっていうのをしてみてもいいのかなっていう気がします。で、綺麗なノートだとやっぱり見返してみてまたこう勉強しようっていう気になるかもしれないですよね。まあ僕自身は大学の頃ってノート全然取ってなかったんですよね。授業中にノートを取るというよりは、授業中は教科書にメモをして、それをこう、授業が終わってから復習のためにノートを作り直してたんですよね。作り直すというか、作ってたんですよね。なので、大学4年生の頃は特にそんな授業の受け方をしていたので、やっぱり成績も伸びた気がします。なので、こう、授業中にノートを取るのに必死になるっていうよりは、授業中は先生の話をしっかり聞く。で、教科書に書いてあることをしているわけですから、書いてあることをノートでその場で書かなくても後で書けばいいですよね。なので、先生の言葉だったりだとか、これを、ちゃんと調べておこうみたいなことを教科書に片隅にメモしておいて、で、それを、こう、後で調べ直すとか、後でまとめ直すみたいにすると復習にもなりますから、僕自身はその勉強法がやっぱり一番こう授業の受け方みたいなものはしっくりきた気がしますね。で、実際成績もかなり伸びた気がするので、結構こう自慢になっちゃうんですけど、大学に入った時に一学年400人ぐらいいて、僕入学当初400何番だったかな。で、最初の面談で、授業料がもったいないから先生から学校を辞めろって言われたんですよね。ただ、まだ大学生活エンジョイもしてないのに辞めるのもなと思って、とりあえず勉強してみようっていうことで、授業を受けて、家に帰ってからノートを作り直すっていうのを4年間結構続けたんですよね。で、そしたら卒業の時は、何番だったかな。
12番ぐらい、十何番だったんですよ。400人からスタートして、十何番なので、ほぼ400人抜きぐらいしたんですけども、やっぱり勉強の仕方ってものすごく大事だと思うんですよね。なので、授業を聞くっていうのが、僕は先生の話を聞くのが大事だと思うので、こうよかったら先生の話を聞いて、教科書のメモを書いて、で、後で復習するみたいなのが、個人的には一番うまくいったかなと思います。なので、高校の時も中学生の時も、全く勉強してなかったわけじゃないんですけども、勉強の仕方を多分間違ってたと思うんですよね。なので、なんか話が変わりましたね。最初こう神々は細部に宿るという話をしていたので、締めはやっぱりそっちですべきですよね。なので今日は丁寧に仕事をして自分を磨いてみようと思いますので、授業を受ける方はノートをきれいに、ノートをきれいにでも教科書にやっぱりメモした方が僕はいいと思うので、ノートをきれいにで、仕事の方はメモを取るにしてもメモを丁寧にしてみましょうということで、今日は丁寧に過ごす一日にしたいと思います。和也のまごでした。ありがとうございます。失礼します。